オスピレ配備を許さない、辺野古新基地建設を許さない、高谷のヘリパッド新基地建設を許さない、そしてアジアの連帯でもってアメリカ帝国主義、この軍隊を、自衛隊を叩き出すために団結、頑張ろう、頑張ろう、頑張ろう。ありがとうございました。どうもありがとうございました。一つだけアナウンスがあります。今日平和運動センターが午後6時から集会を予定しています。場所が代々木公園になっているそうです。事前のお知らせと変更になっていて、午後6時に代々木公園に集まっていただきたいというご連絡です。復帰40年前の土砂降りのあの代々木公園、40年ぶりにみんなで埋め尽くして、このオスプレイ配備を許さない普天間の怒りをみんなで伝えていけたらと思います。よろしくお願いします。